おはようございます。今日はとある廃集落に来てるんだけど、ちょっと一軒廃屋を見つけたので、先にそれ回ってから探索久々だからちょっと緊張してるけどね。こんな感じの廃屋で、今日時間がちょっと遅くてね、今朝の9時かな。もうこれからちょっと数軒回らなきゃいけないからね。よいしょ。すごいね。こんなんだ。これ玄関かな。なんかここにポツンと一軒だけあって、6人もしたの。すごい。ちょっと電気つけようか。ちょっと電気つけてね。でも床がダメだな、これ。床ダメだ、これ。抜けちゃってるわ。ほら。これ以上ちょっといけないから、とりあえず中こんな感じだね。古い時計があって、古いね。で布団があって、こんな感じかな。ちょっと抜けちゃってるから危ない。ここなんだ。トイレだ。ここはトイレ。冷蔵庫があって、鍋があって、下はこんな感じかな。ちょっとね、外から行こうかな。どう行こうかな。こっち行けるかな。よいしょ。これなんだな。出た。ここ風呂だ。風呂だ。低っ。見て、これ天井が低いわ。しかも変な場所に風呂場がある。やばいよ、この狭さ。床が届いちゃうよ。床じゃない、天井。なんだよ。ちょっと風呂場はこんな感じかな。池があって、蛇道のこんなところ。風呂狭いね、これ。ガラスが。これで炊いてたんだね。狭いな、これ。一人しか入れない。狭い。とにかくね、これ多分最近の台風の影響だね、これ。すごいな。当時の茶碗だ。茶碗かな、これ。残ってる。今床下だね、これ。すごいな、これ。こんな感じかな。
1階だけか、これ。2階はないな。部屋だけだ。とりあえずここだけかな。ああ、床が抜けちゃってる。こんなんだね。天井こんなんだ。あ、ちょっと危ないな。こんなんだね。これで終わりっぽいね、ここは。こんな感じだね。誰が住んでたのかな、ここに。ここから見えないかな。こんな感じ。これがもう限界だな。中床抜けちゃってるから、これ以上ちょっと入れないな。ここ下駄箱かな。サンダルがある。こんな感じかな。ここの撮影はとりあえずここで終わろうかな。じゃあここの探索はこれで終わりにしたいと思います。では。